佐藤亮と申します。青森県出身です。 IDM では経営学系ということです。よろしくお願いします。で、授業なんですが、現在のところ1年生の、国際デザイン経営概論というのと経営学入門というのを、やっております。まあ、どちらも必修科目ですね。それで2年になりますとですね、今度縦書きなんですけども、経営管理論、それからオペレーションズマネジメント、これは主に英語でやることになりますけど、あとは経営系のゼミナール1というので、いろんな本を読んだり、まあ、ちょっとゲームやったりというようなことをやる予定でおります。それがですね、3年4年に進みますと、ビジネスゲームというものとサービスサイエンスというもの、それから卒業研究をやります。ビジネスゲームはですね、ちょっとまあ私なりに工夫してあって、これをゲームを使いながら、面白いなという側面と、まあ、それから経営戦略論っていろんなものがあるんですけども、それをまあちょっと腑に落ちるように自分でやってもらうというようなことです。それで、授業はそんなものなんですが、今度研究テーマの話にちょっと移りたいと思います。まあ、いくつかのやってるトピックをまとめるとこんな感じで、デザイン経営を経営の進化で実現する、そのための方法論、どんなものかいなというのをいろいろ研究しようということでございます。で、その内容をですね、ちょっとだけ説明したいんですけども、せっかく紙も用意してきたことだし、普通我々身の回りに製品がたくさんありますですよね。ここの後ろに見えてる机だとか、こういうテープだとかですね、ペンだとか、あるいはまあ椅子だとかですね、あるいはパソコンであるとか、食品であるとか、いろいろあります。それは当然この部品とか原材料を何段階か経て製品になっているというふうになってて、この図を使ってまあ実際にものを作ってるんですよね。計画してるわけです、工場で。で、サービスの場合はどうなるか。例えば今世の中で、都内だと料理配達アプリっていう会社がありまして、何個かあるんですけども、それで、サービスの完成形、つまり配達された料理っていうのを作るわけですけど、それの原材料はというと、物以外だとですね、我々の欲求ですね、買って食べたいなとか、ぜひ届けてほしいなというようなのが、まあ、部品に相当するんですね。これがサービスの場合なんです。で、研究という意味では何かっていうと、その仕組みに関しても、まあ、授業で説明するんですけど、研究という意味ではデザイン経営というところではこんなことが問題になってまして、今言った製品だとかサービス、をネタから作るわけですけど、現在問題になっているのは何を作ればいいのかと。そのためには、どんな不自由な状況があるのかというのを、若い人たちのですね、熱い心で、取り込んでじゃなくて感じてですね、それを、従来のものづくりの製品とこうくっつけていくということが重要になります。で、これをまあ自分らだけで考えるのか、それ以外の人たちにも考えてもらうのかと。それ以外の人たちっていうのは、例えばまあオンラインゲーム、話は変わりますけど、オンラインゲームだと皆さん遊んでると思うんですけども、どういうゲームやりたいかっていうのもは各ゲーム会社が一生懸命考えて我々に提供してくれるわけですね。そんなようなやり方もあります。で、最後になるんですけど、皆さんへのメッセージはこれです。一番下はなんかちょっと字間違えたんで消してありますけども、よくまあやりたいことを見つけようって言われるわけですけど、やりたいことがまあとりあえずあるよと、やりたいこと、それもいろいろあるわけですけど、それはまあ 10% ぐらいだそうなんだそうですよ、ある先生がちょっと調べたら。で、なのでまあご自分がもしやりたいことが、まあなんかまだなんかやりたいんだけどまだいろいろ探索中だっていうのも、ぜひ我が大学でですね、自分を適宜磨きながら自分のテーマを探していくということをやってみたらいいんじゃないでしょうか。
薬に間違えましたけど楽しいかもしれませんということで、私の紹介を終わりたいと思います。どうもありがとうございました。